皆さん、こんにちは。ヨンダイです。このチャンネルは、石川県小松市にあります、九谷焼、焼き物の一つを焼いております、私、女性ですが、徳田康吉の、この仕事の様子や、日常などについてお話をさせていただいております。これは、龍雨という名前を付けさせていただきました。この柳の雨、うちの徳田家の屋号が龍軒というのですが、ある先生から祖父2代が、柳の色は雨にますます深しという漢詩の一節をいただきました。そこから龍軒と名付けられました。今日は桜の枝を、うちの前に玄関のところに桜があるんですが、切ってもらったので、その30年以上前のこの柳の話を植木屋さんに教えてもらいました。その話を聞きたい。川の何？ボイス。川の何？この川が龍みたいに流れとる、それと先生のとこのその龍剣やわね、柳の、それでかけて柳、しだれ柳を植えようと、それで植えたんです。初めて聞いたわ。龍剣言って柳の雨やわね、それで水にご縁があるし、龍も水やし、ガリュウブチ、ガはあれやろ、わかる、ガリュウはリュウや、ラクラのガーや、でリュウ、ブチ、ブチは川のブチとか、ガリュウブチ、あ、お茶どうぞ、つけとったんや、そうや、ガリュウブチ、その桜もどこらにあったぞ、なんやら、ガリュウ桜があったの。ああ、見に行ったことある。あれガリュウ桜のすべきや。叫ばね。先生はほうや、ガリュウ、今そう言ったら、あこにあった桜見て、なんか桜もあったなあ言って、ガリュウ桜があったなあ。あった、行った。なんか龍にご縁がある。ご縁があるやん。三代もそれを、ほやいろんなことも、そうや昨日の先生言ったかもしれないけど、地元の人もそうや、以外に何でも見てくれてるのも全部三代が種、いい種まいとるしにや。なんか言うとだけ？いい種を、三代がいい種まいとるしに、いいことが起きるんや。そうか。いかがでしたか？柳も大きくなって、桜も大きくなって、30年、あっという間に経ちましたが、まだまだ頑張りたいと思っています。皆様もどうぞご健康で、また次の動画でお目にかかりましょう。